鳥線香が抜けないんだよね。どうしても。苦手。あ、抜けた。湧いたでしょうかね。お、めっちゃ湧いてますね。はい。あそこに蓋があるよ。そうそう。あそこに蓋、左の方に蓋があるよ。石の上に。それをかぶせて。OK。これで。から乾杯。はい、とりあえず第一陣できました。それでも普通の、まあ神奈川だから水道水美味しいっていうのもあるんですけど、あ、今撮ってますか？しまった。大丈夫、大きな声で言ってまだ。いいよいいよ。喋ってていい。好きやな私は。煙が。おお、すごい。こんなに綺麗なのにね。なんか青というか紫というか。これ。これは結構映ってるかも。